めぐっぺです。先週この You Have Changed の動画をアップしたんですが、差し替え前の NG 動画をアップしていたので、今週改めてアップしています。ハロー、めぐっぺです。私は6月頃からお家にいる時に久しぶりに水彩画を描こうということで描き始めたんですが、モチーフをどうしようかと考えた時に、旅先でよく猫の写真を撮っていたので猫の絵を描こうということで描いていたんですが、その後にたまたま旅先で今度は花の写真を撮ったので花の絵を描いたところ、友達に変わっちゃったんだねと言われました。ということで今日は変わっちゃったんだねという言い方を紹介したいと思います。で、今日のテーマ、変わっちゃったんだねという意味の言い方ですが、 You have changed もしくは You've changed と言います。で、この You have changed なんですが、 have プラス過去分詞の現在完了になるので、ただ You changed というよりも変わってしまった、変わることが終了してしまったという意味になります。短いフレーズなので、ここだというシチュエーションにあったらぜひ言ってみてください。では練習してみましょう。 You have changed。 You have changed。 You've changed。 You've changed。どうでしたか？言えましたか？ということで今日のテーマは変わっちゃったんだねでした。これはもちろんあなただけでなく、私、彼女、彼、誰にでも使えます。夏休みの間に英語力をアップして、私変わっちゃった、 I have changed もいいかも。めぐっぺでした。またね。